日本人の皆様、こんばんは。私は今野徹と申します。日本は日本国憲法第25条生存権に基づき、根拠法は所得税法なんだそうですけども、20歳の誕生日までは、働かなくても学校に行かなくても人生援基礎控除制度というんだそうですけども、基礎控除によって人生援無条件に食費は保障されているので、日本人の皆様、人生安心してください。それではまた、さようなら。どうもありがとうございました。ちなみに今私40歳なんですけどね。すいません、どうも。さようなら。